参考農園の湘南の動画が始まるよ。はい、そうなんす。実はガレージ汚いんです。今日はこのガレージをちょっと片付けて使いやすくレイアウトを変えたいと思います。まずは片付けから行ってみよう。はい、片付きました。あとちょっとこの辺をちょっともう少しなんとかしていきたいと思います。ちょっと材料を買ってきます。はい、今度は材料を買ってきたんで天板からいきたいと思います。作業台の方はこれで完成しました。次はこっち側いきます。今度は材料を切ってきたので今度こちらをやっていきたいと思います。はい、今回はこんな感じで、作業台と、コンプレッサー周辺のジャッキ置き場作ってみました。この動画が参考になった方はぜひグッドボタンよろしくお願いします。合わせてチャンネル登録もよろしくお願いします。今回はご視聴ありがとうございました。